あの日から1日が経過した。僕は依然として生きている。この状況にため息がつきそうだが、死ねないのなら仕方がない。僕は今日も今日とて仕事に勤しむことにした。ねえ、あんた。すると、白霊霊夢が僕に声をかけてきた。なんだ？人食い妖怪について知ってる情報ない？なんで急にまた？というか仕事中なんだが。別に長話をしに来てるわけじゃないんだからいいじゃない？とりあえず、知ってる情報だけ教えてほしいわ。どうしたんだよ、急にそんなことを言い出して、人食い妖怪を早急に退治しないといけない理由でもできたのか。昨日、また人が一人食われたのよ。私の方にもさっさと退治してくれって苦情がひどいもんだからさ。だからこうやって動いているわけ。なるほど、白霊の巫女様は大変だな。それで、あんたは何か知ってる情報とかはないの？知ってる情報か、僕は少し考えた素振りを見せながら。少し聞いた話だが、人食い妖怪の姿がどんな感じか聞いたことがあるぞ。本当に？どんな姿だったの？化け物みたいな姿をしてるらしいぞ。噂から確証したことは言えないが、聞いた話によればそうらしい。へえ、まだ聞いたことのない情報ね。よくもまあ昨日まで無知だったあんたが知ってるわね。聞いた話だからな。聞き回ったら僕と同じ証言をする奴が出るんじゃないか。けど、化け物か。そっちの方が退治しやすいから化け物みたいな姿でよかったわ。変に人間とそっくりな見た目をされてたりしたらパッと見わかんないからね。人間のような姿をしている妖怪もいるからな。例えば、あの人食い妖怪みたいなやつだったりな。ちなみに僕が今どうして嘘を吐いたのかというと、単なる気まぐれだ。僕があいつが死のうと生きようと、正直どうだっていいと思っている。僕からしたら、死んだ方が楽になれると思うのだが、あいつはそうじゃない。あいつはまだ死にたくないと言っていた。だからちょっと手助けすることにしたのだ。まあこんなの気休め程度の手助けでしかないんだけどな。霊夢が山に行って、あの人食い妖怪と鉢合わせにでもなったらあの妖怪は確実に人食い妖怪だということがバレる。そうなった場合、おそらく霊夢が退治して終わるだろう。あの妖怪は人間以上の力はあるが、さすがに霊夢にはかなわない。白霊の巫女というのは、そういう存在だ。ふと思ったが、こいつに頼んで殺してもらえばいいんじゃないだろうか。いや、もしも死ねなくて不老不死の妖怪ってことがバレたら何されるか分かったもんじゃない。もしかすると、手足を封じられて身動きを取れない状況にされるかもしれない。ただでさえ生きてるだけで辛いのに、もっと辛いことになるのはさすがに避けたい。よって、霊夢に殺されない方が今はいいのかもしれない。それにしても、あんたちょっとだけ匂い変わった。匂い？そうか？なんか匂うか。体に濃い匂いが染みついてる。ガールフレンドでもできたわけ？できたらこうやってお前となんかと喋ってねえよ。いたらどれだけ良かったか。あんたの性格や顔じゃさすがに彼女は無理だもんね。僕からしたらよくもまあお前みたいな性格をしてる奴のことを好きになるような奴がいたもんだと思ってるけどな。またりさんだっけか。そいつもしかしてお前から脅されてるとかじゃないだろうな。失礼なことを言うわね。これでも私は性格がいいことで噂されてるのよ。どこがいいんだよ、お前の性格。絶対にいいところほとんどないだろ。そう思ってるのはあんただけじゃない。あと、さんは彼氏ってわけじゃないから。単なる同居人ってだけだから、いわば奴隷ね、奴隷。ただの奴隷なんだったら、僕がそいつを奪ってもいいのか？あんた、そういうタイプの人間だったの？待ってくれ。そういう意味で言ったわけじゃないんだ。今更訂正したって、もう口で言っちゃってるんだから遅いわよ。無駄に変な誤解をされてしまう。まあ。いいや。この話をすると面倒くさくなりそうだ。で、一つ聞きたいことがあるんだが、人食い妖怪を見つけたらお前殺すのか？懲らしめて、更生させるじゃダメなのか？そういう事例もあるにはあるけどね。さすがに今回は殺さないとダメでしょ。だって、相手は人食い妖怪なのよ。改善のしようがないじゃない。どれだけ頑張っても、人間が食料なんだから時間が経てば殺す。殺して食べるのよ、きっとね。だから、少なくとも今回の妖怪は絶対に殺さないといけない。これ以上、犠牲者を増やさないためにもね。わかってくれた？まあ、理解した。それもそうだな。だが、僕からしたら死んでもいいと思ってるんだけどな。死は救済だぞ。また変なことを言うんだから、人間誰しも自分から死を望む人間なんてほとんどいないし、いたとしてももうそいつは自分から命を絶ってるっての。つまり、死んでないあんたは実際のところ死ぬ気なんてない。この話昨日にもしたわよね。確かにしたな。まあこれ以上あんたの仕事の邪魔をするのも気が引けるしね。そろそろ話すのもやめておくことにするわ。くれぐれも山に近づかないようにね。もしも山で戦闘になって、近くにあんたがいても私戦闘に夢中であんたを助けられないだろうから、あと、人食いに食われる可能性だってあるんだからね。痛いわよ。食べられるのって？そう言い残して、霊夢はその場を後にした。痛い、か、僕は先日の夜のことを思い返しながら。確かに、かなり痛かったな。まあ、それでも死に至ることはなかったわけなんだけどな。
た食べたのか？びっくりした。昨日の不老不死か、また食べてるのかって言われても、お腹が空いてるんだから仕方ないじゃん。ま、確かにそれもそうだな。というか、どうしてそんなにびくついてるんだ？いや、白霊の巫女かなって思っちゃって。なるほど、怖いわけだ。そりゃそうだよ。怖いよ、殺される可能性があるんだからさ。死は救済だぞ。そう思ってるのはあなただけ。少なくとも私はそう思わないよ。というかさ、聞きたいことがあるんだけど、白霊の巫女が本気で私を退治しようとしているって本当？どこから聞いたんだ、その話。今食べた人間が、お前はすぐに退治されるみたいなこと言ってたからさ、白霊の巫女がもう動き出したのかと思って。嘘をついてもあれだからな。それは本当だぞ。僕も今日、お前についての情報をあいつから聞かれた。ちょっと待って、もしかして私の情報を白霊の巫女に、ふざけないでよ。私はあなたと違ってまだまだ生きていたいの。そう大声を出すな。別にお前の悪い情報は与えていない。姿形はまるで化け物のようだって、白霊の巫女には伝えておいた。お前がヘマをしない限りは退治されないと思うぞ。本当？この状況下で嘘をつくメリットなんてないだろ。確かにそうだけど。逆に、あなたが白霊の巫女に対して嘘をつくメリットもなくない？確かに、一切ないな。なんで、手助けしてくれてるの？自分が危険な目に遭う可能性だってあるのに。別に深い意味があるわけじゃない。ただ、そういう気分だったってだけだ。変なの。私のことなんかどうでもいいみたいなことを言っておきながら、手助けをするなんて、意味がわからないよ。だったら、そこまで手助けをしてくれるんだったらさ、私をかくまってよ。あなたが近くにいれば、私は生きていける。だって、人間を食べなくてもあなたの肉を食べたらいいから。そして、あなたは死なない。食べられたとしてもすぐに体は再生する。これ以上ないまでに私たちの境遇って合ってるんだよ。だから、前も言っただろう、僕にメリットがない。お前をかくまったとして、僕にはデメリットしかないんだ。そこは、ボランティア精神で。僕は善人じゃない。そういう精神をお持ちじゃないんだよ。なんだってするから、命が助かるんだったら何でも、死にたくないの、殺されたくない。私はただ生きていたいだけなのに、どうしてこんな目に遭うの？生きていたい？だがお前は、そう口にしていた人間を殺し、食べたんだろう。矛盾してないか？自分が言っていることと、やっていること。私だって、できるなら食べたくないよ。命だって奪いたくない。だけど、そうじゃなきゃ、生きることができないんだから仕方ないじゃん。水や草だけを食べて生きることができるなら、私だってそうしてる。だけど、私という存在は、人を食べないと生きることができない。だから、食べるのは仕方がないってことか。と、僕がそいつに尋ねた瞬間だった。何してんの？あんた。その声に、僕は思わず体を震わせてしまった。ここ危険だって、そう言ったわよね。そんなことを言ってたな。そういえば、白霊霊夢がそこにいた。別に僕は後ろめたいことをしているわけじゃない。この人食い妖怪をこいつに差し出して、この場を去ればいい。いや、考えてもみろ。この人食い妖怪が僕の正体をばらしたらどうなる？ややこしいことになるのは違いない。だったら、で、お前はどうしてこんなところにいるんだ？ちなみに僕は人食い妖怪が気になったからこの森の中に来ただけだ。そんでまあ、人食い妖怪に襲われかけていたそこの少女を見つけてな、なんとか救出して、今に至るって感じだ。ちなみに犠牲者はもう一人出ている。そいつの目の前で食われたらしい。じゃああんた、人食い妖怪の姿をしっかりと見たってことよね。どんな姿だったの？僕よりも一回りも二回りも大きい。そして、本当に化け物だった。なんとか巻くことができたが、多分あいつは森の奥にいる。だが、人食い妖怪にもお前が退治しようとしているという情報は伝わっていたらしいから逃げてるかもしれない。早く追いかけないと、逃がすことになるかもしれないぞ。それもそうね。じゃああんたはそこの女の子を連れて里に。そのつもりだ。さっさとあの化け物を退治してくれ。食われて死ぬのだけは勘弁だからな。任せなさい、この白霊の巫女にね。そう言って、霊夢は森の奥に進んでいった。バレる可能性もあったが、なんとか嘘を貫き通すことができたらしい。なんで、私を。詳しい話は後だ。さっさと森から出て里に向かうぞ。連れて行ってやるよ、僕の家に。そして、僕らは森を後にする。やれやれ、とんでもない奴を引き取ることになっちまったな。と、僕はそう思いながら、帰路をたどるのだった。